この3番重要台風でちぎられた線 AI に何の線と聞いた。あ、100% 電気の線です。感電の恐れあり、絶対に触らないで。すぐに電力会社に連絡を。台風後にレポートしてるよと AI に言ったら、すぐに来てくれるでしょう。人間ももちろん、ワンちゃんや猫ちゃんには要注意です。本当に危険です。心配なので電力会社にもう一度電話。返ってきた言葉は、あんただけじゃないんだから黙ってろ。危なくないから待て。本当にあなたのところには電気を